弟おっとっと。おっとっと。おっとっと。おとうのおとうのおっとっと。おっとっと。家中みんなでおととのおとと。弟とおっとっと。弟おっとっと。おっとっと。おとうのおとうとおっとっと。弟家中みんなでおととのおとと。あの野球盤がファミコンカセットになった。アクションゲームプラスロールプレイング、このシステムが新しいファミコン野球盤、12月15日発売。これはおもろい。さあトロッコに乗ってアドベンチャーへ出発。ドラゴンの攻撃をくぐり抜けろ。君が勝つかデビルズが勝つか。8個のクリスタルを集めるエポック社デビルズマウンテン。